ズと言います、盛岡から来ました通常バンドでやってるんですけど、ここしばらくですねちょっと都合が合わずに、2人で、やってます。一応このバンド名でですね30年ぐらい、やってるバンドでございます。今日もオリジナルと、あとカバーと、混ぜながら、やりたいと思いますので、よろしくお願いいたします。あとは僕たちはちょっと帰らなきゃないんで非常に飲みたいんですけど飲めないんで、飲める方はその分がっちり飲んでいただければなと思います。実際ですね飲まないでライブやるのが4年か3年前に大腸ポリープを切って以来なんであとずっと飲みながらやってるんで、さっきリハやった時もですね軽く声が震えてる私がいたっていう感じだったんですけど、はい、じゃあいきますなんだ一人飲む酒悲しくて映るグラスはブルーズの色、例えばブルーズなんて聞きたい夜は横浜ホキトンヘミングウェイなんかに隠れちゃってさ、フローズン大嫌いなのに酔いしれてた、あんた知らないそんな女、横浜のホキトンブルース、飯を食うなら大船渡さんまだし黒船だなんて北ふいなこと抜かしてた、甘色の髪のさらって女さ、横浜ホキトンブルース、あなたの影を探し求めて一人さすらった街角本木あたりの昔の話さ、横浜ホキトンブルーバーボン片手に千鳥足、ニューグランホテルの赤みがにじむセンチメンタル横浜ホキトンブルース、一人の酒わびしくてグラスは過去の色
しい黄昏の横浜本気トンブルースあんた恋しい黄昏の横浜本気トンブルースどうも松田優作ゴールデンカップエディ・バーンですかね、横浜本気トンブルース、曲やりました。次はちょっとオリジナル曲やってみたいと思います。間違えた。一人だけ浮き上がりやりきれないぜ今夜も来たこともない店の中シラフじゃいられないとりあえず飲んだくれしびれかけた頭は記憶を追い求めあやふやな時をさまようおえあ
苦しい雰囲気を打開するかのように、カバーを一曲飲んでくださいね。ビール400円って書いてましたね。僕の顔で皆さんすごい飲みたい。そこが熱いんで車中泊はもういいです。昨日も車中泊だったんで2日続けたらこの50の51なんですね。僕もちょっとね2はちょっと2日続けての車中泊ですね。多分じわじわ1週間ぐらい来てくると思うんで、はい。もう今は彼女はどこにもいない朝早く目覚ましが鳴ってもそういつも彼女と暮らしてきたよ。喧嘩したり仲直りしたりずっと夢を見て安心してた僕は Daydream Believer 遊んで彼女はクイーンでもそれは遠い思い出。日が暮れてテーブルに座っても今は彼女は写真の中で優しい目で僕に微笑む。ずっと夢を見て幸せだったな僕は Daydream Believer 遊んで彼女はクイーンずっと夢を見て安心してた僕は Daydream Believer 遊んで彼女はクイーン
理由は、ですね、奇妙レータルっていう人がいるんですけど、その人がカバーしてるのがあるんですね。で、それが今みたいな感じでやってる曲で、ちょっとそっちの方のやつで、歌詞はそのまま清志郎のやつなんですけども、やってみました。実際昨日も盛岡のバイカフェっていうところでですね、バイカフェの17周年というイベントで、やりまして、で、私は結構そこでしこたま飲んでですね、先ほども言ったようにちょっと車中泊をしの、朝方マイナスじゃねえや、朝方6度ぐらいでですね、あまりの寒さに目が覚めてしまい、朝ラーメンを食いまして、ここに来る前にもうラーメンを食いまして、で2時半ぐらいにここに来て、さあ今日の締めで黒船さんのラーメンだと言ったら岩瀬さんに、今からだと遅くなるぞって言われてですね、ここのラーメンを今日は食いの、パムれてしまいましたんで、近いうちにちゃんと食べに行きたいなーなんて思っております。じゃあ次はオリジナルで30年ぐらい前ですかね、作ったんですね。
曲はですね、もともとは多分今の2倍ぐらいの長さ、もっとか8分ぐらい。 8分ぐらいの、曲で、ちょっと2人でやったらですね、途中で嫌になっちゃったんで短くしちゃいましたね。というわけで、ヒョドズ、また呼んでください。また来たいです。今度はラーメンもちゃんと食べさせてください。で、2日続かなかったらちゃんと皆さんとお酒を飲んで車中泊して朝5時ぐらいにお仕事に行きたいと思いますので、また呼んでください。よろしくお願いします。ヒョドズでした。まだまだ、いっぱいバンドも出ます。最後まで楽しんでいきましょう。じゃあラストの曲です。たどり着いたのはちっぽけなホテル。この街に泊まろう。旅はまだ続く。 Hey Mr. フロント、部屋はあるのかい。笑顔が答える満室でございます。荷物が重い俺の肩に、今夜だけでもゆっくり眠りたい。荷物をまとめて表に出たのさ。気を引く女がほら誰かと歩いてる。ウインクしたら彼女は微笑んだ。あたりの彼氏がギャングでもよかったら。荷物が重い俺の肩に、今夜だけでもゆっくり眠りたい。言い訳なんかはもうできないはずさ。判決を待つ犯罪者みたいに自由な旅をしたのはいいけれど、台所はいつも今も火の車さ。荷物が重い俺の肩に、今夜だけでもゆっくり眠りたい。荷物が重い俺の肩に、今夜だけでもゆっくり眠りたい。そろそろツアーは終わりに近づく。俺のバッグは重くなるばかり。あの子の胸に早く帰りたい。こんな奴らとはもっと遠く離